乗車ありがとうございました。あと3分少々のご乗車で終点の新宿です。11番線に到着いたします。お出口は左側です。新宿から中央本線特急列車ご案内をいたします。立川、八王子、甲府、小淵沢方面、中央本線の特急あずさ45号松本行きは9番線から18時ちょうどの発車です。ご利用の際には海運初詣号とは別にあずさ号の特急券が必要となります。本日は JR 東日本特急海運初詣号をご利用くださいまして誠にありがとうございました。お忘れ物や落とし物なさいませぬようご支度をしてお待ちください。この列車の担当は桜阿蘇がご案内